コロコロ。でもね、意外とね、こだわってる嵐も変えねえよね、名前を。うん、同じままでいくよね、もまもなくう。ゲームス続行ってターいトう。です。同じ身まま。分を確認してください。こだわってるよ、嵐系夜のが来人ましは。た。目を閉じてください。まあ、ちょっとデッドバイの時間でもあるんですけども、デッドバイは別に、まあ、ちょっと前、ね、後ろに倒してね、誘惑はね、やれるときにやった方がいいと思う。明日できない可能性があるんで。最悪ね、デッドバイに関しては、また、まあちょっとね、1時間か2時間ぐらいでもね。というかね、この頃ね、やばいことになってくからね、昨日はやばかったから、本当に。アップデート後ね、ボロ負け、ボロ負け。本当に、最後の方に勝ったぐらいじゃない。本当。僕のね、僕がもうね、どうせ負けてたんだけどね。どうせ負け試合だから。だから、みんなやっぱりハッチのあれの動きができねえなっていう。そもそもハッチの話だから。ハッチで苦言を呈してるくらいだから、どうせ勝てなかったんですよ。ほぼ、ずーっと。ほんと。なんか、一回そのレースに勝ったぐらいじゃねえの。これで終わったような気がしたな。もう。朝が来ました。昨夜はだから、誰もモ死にバイまルもせん入れでたし方た。がいいよね。人狼はね、メンバーが問題ない時には続行した方がいいと思うんだよね。7番やれのるプとはレイ限ヤーらないんはだよね。発言してください。はい、自分からっすね。じゃあ、自分2周目にやりたいことがあるんで、はい。まあ、1周目は皆さんの発言聞いといてください。そうですね、別に役とかも別に出てもらっても構わないし、自分の位置でもいいんだけど、自分から進行したいのはまあ2周目言うんで、そこだけ覚えといてください。まあ、単体の精査ってよりかは、俺は盤面精査が好きかなって思ってる。例えば、そうだな、じゃあ8番が どうしようかな。8番、9番って発言してって、後半1、中盤1ぐらいから白弾き、もしくは白く見てるって印象を持ったところっていうのは、まあ、ほぼほぼ白で置いていいのかなっていう進行が俺は好きかな。あと、例えば、じゃあ、どうしようかな。8番が7番が怪しいって思ってて、9番が8番が狼だと思うんだったら、俺って白い位置になると思っているって考え方の方が好きで、それを俺視点からみんなの視点でやっていこうかなって思ってます。8番のプレイヤーは発言し発てく言だしてくさい。ださい。9番白、9番白、占い師用9番白です。7番の印象は、なんだろう、なんか2周目にやりたいことがあるっていう話なので、ワクワクしてます。なんだろう、2周目しかできないことなんだろうなと思って、全然予想がつかないからワクワクするなと思って、あんまり印象、なんだろう、悪くない。全然いい方だなと思ってる。なんか人狼だったとすると、人狼だった時になんか、なんていうのかな、わざわざ自分を白くする言葉でもなかったかなと思ってるんだよね。そのぐらいかな。9番白。あ、一番初めに出てきたのって、なんだろう、例えばね、潜伏して、私の情報が2周目まで落ちない段階で、その2日目に真偽をつけなきゃいけないってなったら、材料が少ないから、材料を多くしといた方がいいかなと思ってて。まあ、私に引っかかったことがあれば言ってもらえれば、私が説明があるんだったら、それを言うし。はい、以上です。9番のプレイヤーは発言してください。はい、7番さんが、2周目にやりたいことがあるって、じっと見せかけて何もしないもあるからね。何かすると見せかけてね。それでね、9番が8番に何か言ったらなんか精査するっていう。私ね、8番死んじゃないかなと思い込んでるパターンはどうなるんだろうね。9番が8番を人外と見たらなんか精査するだよね。9番が8番を死んだと思ってたらこれはどうなるんだろう。なんか8番死んなんじゃないかなと思っていますね。そうじゃないと、どういうことなんだろうね。人外で7番の発言に、あれを利用して9番にしろったの？って思ってるんだけど、7番視点どうなるんだろう？化学反応的に。9番が死んじゃないかと言ってるという場合は、データ的にはどうなるんだろうね。9番圧倒の死になれば一番いいんですけどね。ということでね、今日はしっかりとね、霊能を決め打ってね、偽物を釣りましょうよ。偽物を釣ったら勝てるんですよ。以上です。はい。1番のプレイヤーは発言してください。おはようございます。占い師4白把握お願いします。霊能は7番の位置出てほしい。まあ、8番はどうだろう、狼出てるかどうか分からんけど。あまり9番が2を囲ってるって感じでもなさそうですかね。
7番がやってることは疲労要素だけど、まあ、正直何がしたいかどうかもわからん状況下で、だから7番が役かなと率直に思いました。だってその進行が乗られないときに釣られない進行っていうのは7番が役でしかないから、はい。まあ、すかすけど、まあ、大体わかると思うからさ。だから8番の陣外もそれを捉えて7番が白っぽいって発言を残してんじゃないのかなと思います。以上。2番のプレイヤーは発言してください。ユマさんには大変失礼ながらちょっと笑ってしまいました。8番さんが死んじゃないかなって言った直後に1番さんが出てきたからです。7、8ローロの時に7がまあまあよくわからないことじゃないですか。今までやってきてワクワクするような2周目の発言ってこんな状態なんやろって思いながら8番さんのことを見ていて、7、8ローロだったら7わけわからんって叩いた瞬間に流し見られるからワクワクしますって言ったら、みんな、あ、7、8、7そうだなって餌落としちゃうから。まあ1番さんもそうでしょ、死んだったら1番さんが死んじゃないかなって言ったら8、9見えなくなるじゃないですか。実は8、9だったりして裏借りてね。でもならないじゃないですか。2人目の占い師で白打たれて死んじゃないか。一番さん疑わないんですね。3番のプレイヤーは発言してください。はい、1周目よろしくお願いします。村人陣営でした。僕あんまり村人陣営でしたって発言をしないんですけど、まあ、早々にこの村を退場する可能性が高いので、っていうか、なんでかっていうとね、あれ7番から始まったんだっけ？3秒に1回ぐらい映っちゃうんですよ。だから、くつくつでしか聞こえてないです、皆さんの発言。なんで、まあ、早々に退場する可能性があるので、例の話に使用してください。お願いします。4番のプレイヤーは発言してください。いいんじゃない？あの方が楽しんだった。バグってやつですかね。まあ、ただ、霊能に使用にこの番面でなったら、サンバさん村主張するんだったら、村は決め打ち2回になっちゃうから、まあ、できれば、このまま霊能1角2一番面とかになってほしいな、ドラ番面になってほしくないなと思ってます。まあ、1番8番さんが進路だったときは7っぽくないってだけかな。なんか1番が7番に対して役懸念やとか17っぽくも感じないだろうし、87もなんか8番さんが7番に対してこいつ何者なんだろうみたいな、あんま色分かってなさそうな感じやから、まあ、進路だったら7番は繋がんなそうで、多分9番は囲われてないと思います、はい。5番のプレイヤーは発言してください。ああ、4番さん結構視点に一緒ですね。ごめんなさい、声響いてるの申し訳ないです。今、風呂入りながらだって申し訳ないです。9番が囲われてないっていうのは一緒ですね、僕も。うん。18に関しては、新ローで1だと思ってるよ。だから今、9番囲われてないって発言に4番めっちゃ裏置きしちゃったんだけどね。めちゃくちゃ視点が似てるわ。なんか難しいよね。決め打ち盤面持ってけるかな。難しいところだよね。本当に。俺4番のさ、頭の上に余裕で村人マークつけるわ。4番さんの発言めっちゃ白くない？ 4 番バック褒めれば申し訳ないけどさ。そうなんだよ。9番って囲われてないんだよ、本当に。この視点マジ村に持ってほしいね。ちょっとごめん、2周目聞かせて。盤面で揃ってから。6番のプレイヤーは発言してください。ありがとうございます。6番です。村人陣営です。よろしくお願いします。8、1占い師把握しました。グレーでしょっぽいなと思ったのは2番さんです。2番さんの発言考察が白いというより2番さんの位置で、9番さんの発言に笑ってしまいました。8が占いで8を真と見ると言った後に1が出たのがおもろかったですって言ってるのが、2がその盤面に参加する陣外とあんまり思えないかなと思った。ちょっと感覚っぽくはあるんですけど、あんまり2がそのよしやるぞっていう気でやってる風には見えなかった。狼やったら相方かわいそうやなっていうか、あんまり2を黒っぽく見れないなと思いましたね。8時の審議に関しては、やかまだそんなに決まってないから2周目聞いてから。で、7番さん、
そうですよね。なんか役っぽいっていう視点もあったけど、正直それは2周目聞いてみいひんとわからんかなって思ってるな。まあ、人狼で、人狼でこれ言うかっていうのは2周目聞いてから考えたいかな。どうしようね、これ。私あんまり4を白く思わんかったかな。はい。7番のプレイヤーは発言してください。はい、どうぞ。まあ、ごめんなさい。コインがないんで、50秒。まあ、確定で OK。はい。じゃあ、やりたい進行出します。片白含めたのでいいから、スムラの人一人使用してください。あ、カリーは出なくていいってまだ。まあいいや。片白も含めてだよ。2、4、5、6。スムラ使用いますかっていうのをやりたかったんだけど、3番さんが出ちゃったので仕方ないです。はい。そうね。やばいね。俺は5番さんが色付けしてる人物かなって思っちゃった。かな。でも6番さん5番さんに対して殴ってねえんだよなって思ってるから5、6のランでいいかなって思っています。やりたい行動が3番さんに決めちゃってしまいました。本当は岸さんにごめんって謝ってスムラ圧迫しようかなって思ったんだけど、自分もスムラです。8番のプレイヤーは発言してください。いや、なんか7がなんだろうな、なんか役とかだったらな、7弾いて考察すればいいから楽かなと思ったんだけど、なんか予想が外れたんだなって思ってた。そう、だからしかもなんかあんまりそんなに大したことでもなかった。いや、まあそうだね、まあ2周目でしかそれは落とせないか。あ、7が上げなくていい。わかる。7がスムラだったら7が5、6ランっていう風に上げなくていいかなと思う。ただ5、6ランだったら5には行きたいかなとは思ってはいるかな。なんかあんまりなんか4をすぐ白に置けるっていうのがよくわからんなって、すごい安直だなと思ったし、4を白置けるんだったら、じゃあ5目線って4って1、8が進路だった場合って7が弾けるんじゃないかっていう話だから、それに乗っかるとするんだったら、2、6どちらかにいるっていう話なんだから、2の色はどう見えたんかとか、そういう話をしなきゃ。あ、3もいるかその時点でも、3ってその時点ってあんまりローっぽくなかったんじゃないかなと思ってるから、なんか3弾いたとしても2、6の色付け、喋ってる2の色付けがあってもいいんじゃないかと思ったのは5かなと思っている。ただその6のなんか2がその参加するかどうかっていう弾き方は、6はそういう風に弾くんだなと思ったけれど、別になんていうのかな、なんだろう、なんか1、2でも全然見れるかなと思ってるから、なんとも思ってはないかな。4番についてはよくわからん。あんまり落としてくれてないなと、7の精査したくないと思ってる。なんか以上。9番のプレイヤーは発言してください。はい、まあ3番に任せますよ。まあ、騙されますよ。5番だけ釣らないですよ、僕は。2、6、7に投票しますよ。それだけですね。名言ですね。9番は囲われてない。名言ですね。言っとくもんですよ。9番がね。そういう言っとくとかね。9番はね、釣らないんで。まあ、女性とね、釣り寄ってくる人に弱いという。それがヒロちゃんですよ。まあ、それ冗談はさておきね。まあ、3番に任せますよ、ランテージ。3番、ね、あれだから。まあ、最悪、あれで、なんか、あれで守れなくても大丈夫ですよ。3番が生きてれば、3か9が生きてればいいわけだから。最悪、バグが起こって守れなくても別に、あれなことではないので。まあ、一応、3番さんの意見を参考に、はい、僕は2か6か7に行きますけど、はい。はい。あ、僕に合わせなくても構わないです。はい。3番さんの意見で好きなようなランテージしてください。以上です。はい。1番のプレイヤーは発言してください。はい。そうだなぁ、誰落としたいんだろう。あんまり5番はついたくないかな。8番が5、6提示した時の5番をついたくないって言ってるから、じゃあ5番をついたいって言ってるんか。だからついたくないかな。あ、で7番もついたくないんだよ。だから俺は2、6で探偵したいっすね。8番狼で追ってるんで。8番が狼でしかないと思ってるから。どうしようかな。まあ人気投票でいいと思ってるけど。6番な。あ、2番の考察聞くけど、6番の4番が白く、
白っぽくないって言った発言がどうなんだろうな。難しいね。あ、7番は一生釣りませんね。7番は一生も釣らないし、一生占いません。7、8であのやりとりは 100% ないと思ってるので。で、8番は5番釣りたいっていう思考開示から6か2。まあ一番、色見てほしいのは6かな。6。2番もなんか俺叩いてた感じがあったし。2番のプレイヤーは発言してください。一番さんって8、9はないってはっきり言ったのに、その後、8がローまでは、まあ、言ったでしょ。その先はないんですね。8、9だけは言い当てんのね。まあ、一応、嫌味ですけど。6番さん私に当てられたものなんで、なんかまあ、ほら、気持ちいいじゃないですか。今、あの反応は、無駄だと思った、って言われた。7番さんって結果出ましたっていう。7番さん一番色落ちにくいところで、西村やりたいことがあるんですって言っといて、ごちゃごちゃごちゃって言って、ほぼセンス落としてないんで、あれでって。7番さんで困っちゃったって、ちょっとだけですよ。めちゃめちゃ、俺やろうかなと思って、ジンガの時。あれ。釣られへんのやったらあれで。4番さんが、思考が一緒だから4は無駄だって5番さん言ったけど。それもお得な言葉です。僕5か7言いたいですね。どこすればいいんだろうねっていうなんだよ、別に。ちなみに、さんまさんっていうもの、俺バグ直らないんで、4番さん、式取れないと思いますよ、さんまさん。うん、だから好きなとこ行ったら、俺は5番行かないけどっていう意思。ただ、5番がね、でもね、そう考えるとどこなんだろうって感じになるんで、確かに。これ、言ってる僕も変だけど。まず僕の声聞こえてますか？皆さんの声3秒に1回プツってて、何話してるか分かんないで、9番さんが3番さんに任せ、あ、聞こえる ?3 番さんに任せますっていうの、超ひどいよと思って、2番さんだけが気づいてくれたんだけど。一応占い師が釣りたいところのランテージでいいんだと思ってて、ただそれも分かんないですよ。8番が多分ね、5番釣りたいって言ったような気がする。あれ5番釣りたくないって言ったのかな。4番さんが陣外でもちょっとまとめてもらっていいですか。で、陣外さん申し訳ないですけど、僕に噛んでもらっていいですか。もう多分僕リタイアなんで完全に聞こえないんで、9番超えして死にますんで3番噛んで。本当に聞こえないのこれ。1番が、5番、2番6番から釣りたいっていうのはかろうじて聞こえたんですよ。で、2番さんが5番さんにヘイトを向けてたような気もするんですけど、でこんな精査しかできないから、多分残ってても多分僕、精査できないんで。俺よりマシじゃないか。2番すればいいじゃん。2番すればいいじゃん。ジンガさんも面白くないと思うし、初日白連れてたんだったら、僕噛んで、9番5へ鉄板しかしないから、雰囲気的には8番1番はシンボル出てるっぽく感じてるんで、9番5へしかしないっす。はい。まあ、新境で出てたとしても、二郎潜伏だから、まあ、釣れる可能性結構高いんで、はい、9番超えしかしないんで、9番さんは、ちょっと自覚を持って、明日、なんとか、あれね、で9番ランテージしてないから、一番釣りたくないったら5番でしょ ?5 番以外。7番が7番釣りたくないって言ったら、5番、ごめん、4番、話聞いてるよね。8番が5番を釣りたいって言ったのか、釣りたくないのかっていうのを教えて、もし釣りたいって言ったんだったら、5番ランテージ、で、1番が6番、2番のランテージだから、まあ、2番か6番のどっちかで、いきましょう。間違ってまあ、外しましょう。はい、以上。4番。じゃあ、2、6でいいじゃん。プレイヤーは発言してください。俺、釣るなと、8番さんは、5番か6番を処刑したくて、9番の霊媒師は、5番さんがスリスリしてきたから、まあ、釣りたくないと挙げていて、まあ、1番さんは2番か6番と挙げているので、7は釣りたくない執行なので、2番か6番の欄で僕はいいと思ってます。そうですね。はい、OK です。僕も5番と7番はあまり狼臭はしないので、そうです。まあ、7番でやりたかったことは、5番、2番か6番行こう。役伏せで済むらしいよう。騙されるんですよ、今日は。で、なんかやりたかったでしょ。メロちゃんには黙って釣り寄ってけばいいんだよ。
教え込まないと。なんか貫け念ない人だなと思ったし。酔ったやつは幸せになるんだよ。まあ、あの時点で4番と9番の白崎を評価する村マークをつけましたとか、あまり占い懸念だとか、占われる懸念とか、4級に黒を塗る懸念がないことが、あまり5番、7番を釣りたくなくて、まあ、俺がちなみに9番さん、囲いがなさそうって言ったのは、なんか例えばなんか8番狼、9番狼で、開口一番に9番が、いや、8番、真やと思うんですけど、どうすか、7番さん、みたいな。僕は8番真で思ってますけど、みたいな。あんなゴリゴリやんねえやろ。あっても、なんか白人街かなと思ったぐらい。強人悪い位置かもしんないけど、なんか狼っぽくはねえなって思ったから、そこを5番ただ単に共感してるだけで、6番さんは、2番の白い層の取り方がめっちゃ雑だなって思ったぐらいですかね。なんか6が、2の白い理由が、9番が8を真と言って、1番が出てきたから面白いなっていう感情が村っぽい。なんかよくわかんないですかね。なんか2番、6番が人外っぽく僕は感じてます。うん、いいんじゃない。だから6の発言聞いて、うん、2番釣ろう。まあ、6か2からといいかなと、うん。2番と6番に関しても、7番釣りたい。もう4番、もう白でいいよ。4番は、4番は式式に入れない。5番。4番正しいよ。プレイヤーは発言してください。さあ、反撃開始。2番、6番行こう。村感情で言うけど、3番のカニルとかやってることって俺、本当に利益行為でしかないと思ってるよ、3番さん。だから2か6と近く合わせっから。で、なんか9番に声入れますって。できて君ワングッチョでしょ。てか、そんなこと言われてさ、陣内が9番噛むと思ってるの。でもし、あなたが噛まれなかったら、あなたって永遠と聞こえない位置で一生顔のグッチョをこせずに。いいからさ、2か6って言ってくれ。つられるよ、もう、あなた。めんどくせえから。利的行為でしかないと思ってるね、3番さんって。2か6どっち ?2 番でもいいよ。でさ、ちょっとなんか、ね、2、6の欄みたいな意見も出てるけど、今回5、7、俺含めて5、7の欄でいいと思ってるけどね。7番に言いたいんだけどさ、7番がスムラでさ、まず5、6の欄っていうことって何?7行こう。うん、じゃあ7行こう。俺1周目みんなの発言にあるんだけど。あのさ、もう2と6にしとけよ。結果的に9番が連絡だったけど、9が囲われてない発言と、18って振動位置だよねって発言しか俺残してないんだよね。でそれに対して6番ってさ、なんだろうね、4番特に理由もつけずに、私は別に4番さんそこまで白く思わなかったけどなって発言だけ残して最後まで。2と6にしとけよ。7番がそれに対してさ、5、6のランテージみたいなことができるのかな。マジで視点の意義がわかんない、7番のね。で、なんか5、7は残したいみたいなさ、わかんない、その狼臭がしないみたいなこと4番に言ったけど、まあ、釣られたかったら止めないけど、釣られるんだったら5、7でかけてほしいけどね。俺は一旦7番行きたいよ、本当に。やってる行為に意味がわかんない。スムラでさ、ランテージするっていうのも意味がわかんないよ、本当に。役がやるんだったらまだしも。スムラでそれやるっていうのが意味わかんないから。あと俺目線あなたがさ、狼じゃないって確定持ってたわけじゃないし。うん。だから5、7でランかけてほしいと俺思ってる。2、6でかけるぐらいだったら5、7でかけろって思ってるよ、俺。マジで。負けんだろうね、この村。負けるだろうね、この村。この村負けんだろうね。のプレイヤーは発言してください。2周目お願いします。2周目の占い師審議に関しては若干8番さんの方が発言が伸びてた感じがしたので、1番の方が若干新芽が下がる相対的にっていう感じですかね。まあ、26の欄になるのであれば、まあ、4が言ってたからよく、決まってるか分からへんねんけど、私が2のことを白いって言ってる段階であるために、その村が2のことをどう思ってるかにもよるかなとは思ってるかな。私が釣った後に結局2のことを怪しむのであれば、私が釣られた理由ってなくないと思うけどね。私多分もう2が破綻発言でもせんとなんか怪しまれへんような気がすんねんな。一瞬私が2番さんのことをまあ感覚的に白っぽいって言ったのは、そのザクって言われるのはまあわかる、まあわかるんやけど、色見ないと信じらんないでしょ、じゃあ色見よう、2番で。2番でいいよ、こういう時2番なんだって、もう大体。なくなってきた。知らないけど。7番も怪しいよな。僕が言ってた7が5、6ランテージするのが分からへんって言ってたけど、7、まあ私が4番さんのことあんまり白く思われへんって言って、5番4番も言ってるけど、5番もランテージしてんじゃないかっていう。ランテージっていうか。だったんじゃないのかなと思うけどね。2番とかも5と6、7でなんか言ってたの言わなかったっけ、片方のこと白いって言ってる人をランテージするのか、2、6をランテージするのか、対立してる意見の人をランテージするのかっていうのは、まあ、村の信仰によるのでね。いや、まあ、結局、7って何したかったんってなっちゃうけどね。2番もフォローしてんだよね。7番行こう。2は釣らんかな。じゃあ、6釣るわ。2番釣れないんだったら6釣る。なんか、スムラでランテージしたことって、私別にそんな怒っ
ってるタイプじゃないねんけど、対立してるから何定時っていうのはまあ意見わかるしね。ただ2が7番いったらいいんじゃない？その発言を7番に思ったのかって言ってないっていうのは確かに意外と面白いとこ行くわ。5が7の5、6を対立軸やから何定時に上げたのもわからへんのもわからんから、あーどうしよう、あーちょっと待って投票を始めてください。7番行くか。でも違うような気がするんだけどね。面白そうだから7番行くか。では2番行くかな。あえて7番、いや6番行ってもよかったかな。まあ5番釣られると思うよ。しょうがないよ。俺も。6番のプレイヤーが選ばれました。6番のプレイヤーは発言してください。釣られるんだろうね、売れてしまったな。でも6番ってそんなに大きくねえんだけど。まあ5と7で考えたときに、釣ればよくね、エンド1。どちらにちょっとでも違和感、どっちも違和感はあったんやけど、相対的に7の方が白く見られる感じでしたから。でもね、女性とかね、釣られがちなんだって。あんまりそこに自信は持たれへんけど。うん、だから。まあ女性だから釣ってるわけじゃないと思うけど。うん、占い師の審議に関しては、8が、はついてるから5、6で5釣るんでしょ、多分。3と4とか。1は分からんけど。言ってた1の発言が、若干1自身は5と6に対してどう思ってるのかっていうのがあんまり分からへんかったから、占い審議が1が落ちたっていうのもあるかな。7番もでもあるかもよ、俺、はい。だって、考えてみれば変なムーブします。てか、変わったムーブをしますが。はい、頑張ってください。2番さん、白やと信じてます。はい。負けると思うよ。俺は1と8の審議がつかない。うん、責任あるときに弱いからね。おお、すげえ。守ってね、村つえーざ。村つえー。86? じゃなくて、16か。16なんじゃね。あ、じゃあ1番から釣り入れて、次に8番残すから。やべえ、俺守りしたこれ。俺守りした俺守りした俺やべえ。2番は3番のかばってっからな。まあ、16か86だから、もう指揮して釣り切るわ。1番から。うん。理由そうじゃねえと8番。あの1番残されたら負けるから、もう1番から。人狼陣営って出たよね。語りしてたらやばいから、人狼陣営って出たよね。これ、一瞬しか表示されねえのかよ。ちゃんと残ってほしいわ。まあ、動画撮ってるとこ巻き戻せるからいいけど。朝が来ました。昨夜は誰も死にませんでした。あ、一旦黒打ってくれるかもしれないから。まあ、どうせ白でしょ。一番。のプレイヤーは発言してください。2番はね、黒だよね。黒。にしろね。釣り切り。釣り切り。6番の投票が。8番釣って終わりましょう。釣り切り。8番釣って終わりましょう。釣り切り。あったんだろうね。6番が言ってることってめちゃくちゃだったと思うしね。人狼だよね。人狼陣営。あ、わかるよな。さすがに8釣れるよな。俺、語ってねえよな。人狼陣営だ。あれは釣られるよ。6番を叩いてまともな人は釣るよ、6番を。どちらかというと5番を釣りたいって。5番は釣らなくていいよ。私はね、女性だから釣らなかっただけ。釣れるでしょ。男性だったら釣りますよ。2番。のプレイヤーは発言してください。めちゃめちゃよく役。4番は白いな、やっぱな。2、6ランテージでいるが。あ、2番は3番にフォローしてるから、俺面白いからノリでやってるだけ。釣られると思ってないと。人狼陣営だよね。だから投票って。比較しろ。釣り切り、終わり。多分1番の方だと思うけど、発言的に。1番の方。少なくとも5番3ぐらい投票してんのか。3番さんがでも2、6に当てたのは片っ端で片っ端間違ってるよね。同人かもな。6、7、どうしよう。5、7行きたがってんのに2番はあれだ。5、7行きたがってる。6番さんが5を眺めてて、私は村がランテージするのは別に許してるよ。5番さんが1番からでいいよ。占いの結果を押せ。ランテージしたことっていうよりも、6番の発言から。5
ことをやって。8番の方死んでおいて、1番の方に生存見てる。ほとんど生存落としてないかった。結果が出なかったことに対して僕は言ってます。1番でいいよ。1番で。どうかどうか別に結果出てないじゃん。振り切って。振り切って、5、7、死に。もういいよ、それで。振り切って5、7、死に。今日1番から。それでいい。負けたら？うん、俺が悪いんだろ。それでいいだろ。そう言ってんだから、6番が。さっきまで1、4、ロー。1番と相方ではないかという可能性を言ってるから。5番3絡みで。でも。だから大丈夫。普通の人は始まからするけど、俺普通じゃないから、1番から始まる。そんな人道なんて遅くかないから、5は無理だね。裏の結果遅いんだから。だから。わからん。いいよ、1番から。1、8、釣り切り。1、8、釣り切り。巨人が現れるから。3番のプレイヤーは発言してください。はい、お願いします。僕の声は聞こえてるけど皆さんの声は全く聞こえません。てか、まあ、3秒に1回話がプツーって切れるのでもう全然わかんない。聞こえてねえのによく6番投票したよな。オオカミっぽいなと思って投票したら6黒なので、じゃあ9番さん護衛してからパス行ったんで8番1番の投票位置が6番に行ってないのがどっちなのかわかんないんで4番最高教えてください。はい、占いローラーでいいと思います。で2番さん隠しろおめでとうございます。いやでも6番オオカミでグレーにいたとしたら4番が6番投票してるのかな、分かんないけど、あの4番はどっちどこ投票したか教えてください。で、あ違うわ、1、3、4がね僕に投票したの分かった。あ、じゃあそれ以外か。だから4番はもうほぼ隠しろでいいとして、1、8、すり切って7番取ればいいだけのゲームでしょ、こんなの。投票見て。あ、ちょっと待って、ちょっと。1、8、すり切って5、5、7、審議、4、隠しろでいいよ、もう。5、7、すり切って終わり。だから1番からでいい。1番から行かなきゃダメ。で、1番が4番白でしょ？で、2番、8番が9番白だから、どっちか新居だったらわからない。2番隠しろ。デッドバイ見たいだろうから。2日で終わらせましょう。だから8番からでいいんじゃないでしょうか。9番さんにお任せします。お遊びするなら8番ですけど、ああ私は1番からいきます。はい、今日は5、7、進入7番ずればいいんだから。噛んでください。はい、もう本当にわかんない。はい、本当にわかんないんで。はい、まあ、気は噛まれちゃったとしたら、まあ、明日頑張ります。まあ、僕大丈夫、3番。大丈夫、こういう時は1番から積むんだよ。はい、以上。俺が例だから、こっから勝負だ。こっから。初日？初日はね、もう、6番女性だから忖度したよ。でも釣られるでしょ、あの発言。まあ、2番さんは6の狼に評価集まんまとされてた1じゃないですか。6番の2の評価の仕方って意味わかんなかったから、2締めの発言もね。なんで話聞こえないんですか？ 4番はわかる。3番が、まあ1番はライン切りでしょ。3番はなんで6いったんだろう。1番、8番の白さ9番やし、占い神は怒ってもいいかなとは思うので、基本的には1、8、ね、はい、切って終わるんじゃないのかな、まあ、8つって終わるのかなとは思ってます。そうではないです。1番です。終わんなかった場合の5番、7番、精査だったら、まあ、両方ともなんか5番と7番ってなんか対立してる常識の中で判断してる。だけれども、標高度から見ると5番っぽくないな。5番、6番の発言が、8番を真、1番を2つと言ってるんだから、6、1しかないです。はい、そんなわけないです。相方の方、1番に占われちゃいます。公表されちゃいます。だから1、6です。はい。のプレイヤー6番がそう言ってるんです。発言してください。まだ強人で追ってるのが意味がわかんない。強人は7番でしょ。ちょっと待って、表面が。7、6。だから1、8、釣り切って7。6の人狼と7番ですね。俺さ、まあ裏、まあ、裏ないか。なんかもうグレー詰めていいんだったら7番詰めたいけどね。でも強靭かもね、この人。76でしょ、普通に。なんか冷たいけどね。でもそうするとさ、占いを進路で見てるって俺の考え方破綻しちゃうから、ね、7冷めてもし終わった場合っていうのがさ、普通に占いが新境地になるわけだから、最初に言った俺のね、占い進路って考え方破綻しちゃうから、確率が高い話は8番からすればいい。でも、6番の話が8番ではないと言っている。1番から釣り入れる。うん。うん。6番がそう言った。まあ、いや、俺はそう取る。1審だと思うよ、普通に。1審ではない。1が2審。あ、1が審でしかない。6番がそう言っている。進路であれば。うん。まあ、とりあえず8番を入れるんだよ。いや、今日は1番から。別にさ、決め打ち強いと思ってるから。5番、強靭かな。うん。結局8番って昨日2に入れたでしょ。あんだけ5番の番言ったくせに。で、2かもしろやろ。8の新要素って追ってられんけどな、
もう一シーンで決めるっていいと思うけどね。ダメなのかな、村見せてダメないの、占いローラーかけたいの、標準ってよりも村でこんな進行の方が絶対強いと思エキセントリックな感じの人なのかもしんねえな。変わってる感じの人なのかな。7番、標準ってよりは発言してください。そうっすね、占いから言ってもいいかなとは思いますが、6黒結構びっくりしましたね。はい、自分がやりたかったのってスムラ圧迫であって、狩りは絶対最後に出させる進行がやりたかったんだけど、9番さんが1隠してしまったから、3番さんがあの俺なりたい進行を無視して騎士って出ちゃったから、そう潰されましたって言って、はい、あと皆さんが言う僕の黒要素の理由挙げてもらっていいですか。はい僕はやりたかった進行を潰されて、ああじゃあ56の乱って言っただけ。ただ理由が言い忘れたなと思って、うん、今から言うんですけど、5番さんって4番さんの評価、まあ、白く見えるって言ってるのと、9番さんで囲いがないって言ってる4番さんが白く見える、だから5番、挑戦的な6番さん的にはまあ脱落だけど2番さんが白く見えるって言ってるから、6番さん視点では2番さん白、5番さん視点では4番さん白が見えてるから、5、6のランですね。8番のプレイヤーは発言してください。1がローだったときに2のすり寄りがあるかなと思ったから 2を占っただし、4番でもし白が出たときって、まあ、5番の視点もなんかなんていうのかな、あの伸びないだろうなと思ったから、5が村のときに、まあ、その4が黒だったらまあ5の視点は伸びるかなと思うけど、それは分からないからなと思って、なんか当てに行きたいなと思っちゃった、まあ、なんかさ、あんまなんていうのかな、6番が、2番のことをなんていうのかな、盤面に関わるみたいな、なんつう言葉選びをしてたか忘れちゃったけど、なんかそれであんまりなんかローっぽいとは3番ほどは思わなかったんだよね。表行動から言うと7なんだけど、それ以前の行動から言うと7そんなに疑ってないんですけど、まあ、分かりません。はい、以上です。9番のプレイヤーは発言してください。はい、釣り切って、釣り切って、4個7精査すればいいので、でも試合終わります。今日1番つって終わりましょう。6番の行動発言は8番を真、1番を偽と言いました。進路で見てる場合に、ね、1番の真が見えててそんな発言しません。はい、16のライン切りです。試合終了です。8番は2投票、そして2占い正しいです。一番はチャットが遅いです。はい。進路でしょうね。うん、白しか打てなかった。うん。ラインを切ったつもりが、3番、4番が優秀だったっていうことでしょう。5番なのかな、強人は。ああ。変わった発言してますよね。うん。うん。でも一番のローを見抜いて言ってたら天才だけど、一番のローだよ。1つって終わりましょう。以上です。投票を始めてください。ありえん。オラじゃないべ。1番のプレイヤーは発言してください。さすがに巻いてじゃないとね、211番目で確定になってる状態で、俺は62のランテージにしてる状態で6釣ってんねん。じゃないとね、強靭になっちゃうんだよねこれ。はい、時短。あ、うん、8で、8番のプレイヤーは発言してください。だないと6番で強靭なんじゃない、これ。81が強靭かな、この発言だと。確かどこだったかな。だないとこんな人なの、6番って。あ、5番を釣りたいっていうふうに8番が言ってるから、今流行ってるからね、相方を信徒を置くタイプ。7も弾いて、26っていうふうに言っていて、26だったら6に行きたいっていうふうに言っているから、16はあんまり見てないんだよね。強靭なんじゃない、これ。強靭だった時に、うん、強靭なんだかもしんないよ、これ。やべえな、これ。と思っローだったら一番なんだけどね、多分強靭だもんね、これ。やべえな。すごいところに入れてるなと思った。一番が強靭だったら、一番が強靭だったら7番に入れるかなと思ってるから、なんか理的、なんていうの、理的
まあ、ムラリがある強行動したのは1番だなと、まあいいんじゃね、結果は分かりませんけど。これ俺のミスかな。16じゃなさそうだと思ってるけどね。なんかね、俺もそんな気がすんだよ、これ。投票を始めてください。俺ね、オラじゃないべ、4番白を受けないと厳しいかもね。多分この苗具合で、まあ村が決めれば、俺は知らねえけど、16っていうの、1味これ、新境なかもしれないよ。あとね、1番のシーンあるよ。いいよ、占いんだからいいじゃん、3番。占いんだからいいじゃん。3番が決めれば。夜が来ました。目を閉じてください。6、8かもね。まあ、霊能者は、いや、いい。これ、だって、8人場面だから、別に。1と8の占い結果聞けるから。隠しろでいいよから、また。あ、問題ない、問題ない。6番って、こんな感じの人なのかね。1番に占われて投票もらってもいいと思ってやってる人？ 2、6 のランテージ。いや、これ結果良かったかもよ、村視点。僕は1番しか行かないけど。だって変わんないから。どうせ7人盤面だから。これ7人盤面だから。7人盤面だから別にどっちでもいいよ。1か8の占い結果落ちるから。うん、俺ひたすら1番行くけど。ひたすら1しか行かねえけど。うん。と言って女性に騙される男になりそうだけどね。いや、聞けばいい。真の結果が出る。4番とか隠しろならでかいけど。朝が来ました。4番とか隠しろならでかいのかでかくねえのかよくわかんねえけど。昨夜死んだのは。なあ、1番言っとけよ、もう。7人場面だからいいよ。この方が占い結果も落ちるし。1番のプレイヤーが発言してください。ああ、面白い結果だね。ああ、こういうことだね。これは、これは確実に。負けなんだよね。5、6、ロー、ロー、1、強人なんだけど。だから、よう8番つらんかったな。7人盤面だって。うん、5、黒はね、5、黒はあれだよ。100% 釣れると思ったけど。5番釣って、5番釣って8番釣ればいい。はい、お疲れ様です。3番 OK？ うん、1番死んだね。1番死んだもんね。あ、待って。これはね、5、黒出んのかな。いや、待て。あれこれ、勝つんちゃうの？勝ちで角です。5つって8で終わります。はい。勝ち角です。だから、どっちかがやらかしてます。だから、多分これ、でもこれ、なんか、心境だったら、心境。違う、5つって8で終わり。5つって8。1番3番。5番と8番。黒が5と8なの。2番 OK？ 5黒やから。だから、5つって終わんなかったら8釣ればいいだけなの。一の陣確定するから、5-8、終わり、縄渡り、うん、試合終了、うん、5-8、5と8の順番。8-5でもいいけども。うん。多分、積んでる。5強だ、5強。1が死んだ、1が死ん。8が、6-8なんだよ、多分。6-8、5強だ、多分これ。6-8、5強だ。6番が変わってたタイプだったんだ、単純に。1番にそれは投票されんだろうっていう。笑うわ。うん。変わってるタイプで。まさかの、普通に8番だったっていうだけだね。8角です。そうです。紙指定です。3番のプレイヤーは発言してください。これは多分1が、だからさ、聞こえないんすよ。6、8ロロ5強人だと思います、多分。じゃないと1番の。5、6ロロ1強人なの ?1 番さん。違うな。これ回しいいの ?5、6ロロ1強人。じゃあ5番さん自爆してくれれば終わりじゃない？8が真？ 8 が真か、やっぱり。あ、8が真？ 8 が真？あ、よかったよかった。わかんない。ああ、よかったよかった。5、6、ロー、ロー、1強人。たぶん5番釣るでしょ、5、6、ロー、ローだったら。で、終わんなかったら、8が2世。あ、1番さんはそういうことか。6、5番を差し出し、8番釣る。わかったよ、回すよ、はい。自爆してね、じゃあ5番さんね。5、6か8、6。のプレイヤーは発言してください。投票追なしになった時点で八角なんですよ。5-8ローラして終わり。そうなんですね。8でも5でもどっちでもいいよ。勝ち角だから。5番つって終わんなかったら8番さんで。なんかこんなこと言う。9番さんはね、それをね、企んで1処刑したんだと思ってます。さすが霊媒師です。あ、俺本当に1、2世だと思ってた。
まあ、開示しどうせ釣り切った後に5、7審議すればいいだろうっていう。確定です。俺はね、のプレイヤーは発言し強靭なんでしょ、5番が。まあ、反省会だよね。5、6、ロール、1強靭っていうのが反省会なんだけど、何が間違ったんだろうね、これね。あと6番が黒くなりすぎたというか、でも6番ナイスだって点は、あいつ最後になんか泣けなしで俺に投票してんだよね。投票率的にも5番の人みたいな、うん、やらかしましたね。私、2番投票してますわ。で、俺のミスね、俺のミス。でもね、8釣れなかった。それな、本当に。これね、村粘ったなって思うよ。どう考えてもさ、8の方が死んでなかったと思わない。マジで。そう思わない、なんか。5番、ね、残念だったな。よくなんか2位なら9位。女性を守る会の一員のヒロちゃんがいるからね。8番は釣らないんだよ。7、すごいね。あそこで5、6のランテージされた時にさ、終わったと思ったからね、本当に。死ぬ気で君と対立しなきゃいけなくて。本当に。7番、俺すごいと思うよ。危ねえ、7番釣らなくてよかった。7番釣らなくてよかった。7番投票乗り出し行きそうだったけど、あえて2番に行ったと。俺がね、ちょっとミスを働いて、勝負どころで。カリュウの缶のボタンを押し忘れたんだよね。カミヤ発生したじゃん。俺別に9番缶だわけじゃなくてさ、ボタンを押し忘れたんだよ。俺は8番に関しては占いはね、なんか1の方が偽っぽいんだよ。8の方が理由も言ってるけど、1ってなんか言ってたっけ ?2 番占った理由がわかんねえんだよ。いや、マジか。うん。いや、でもさ、その、いや、ね、心境プランなら1の陣もあったけど、ご苦労は打たないわ。ああ、ご苦労打たねえわ。芯がね、ご苦労打たねえわ。5、6ロールを終えた、ほんと。芯がご苦労打たないって。だって、強靭がご苦労打ってる。あのね、ローがまず打たない。ローがご苦労打つわけがない。絶対打たない、ローは。ローはご苦労打たないから。7番のプレイヤーローがね、ご苦労打たない。いや、だから俺は、スグランパクがしたかったって言ってんじゃん。3番さんが出ちゃったからさ。だから楽なんですよ。俺のせいやな、5番の発言が修正もしなきゃいけないな。まあ、まあ、白く見てて、6番さんが、まあ理由は雑だけど2番さんは白く見てるんだから、5、6のランでしかないから。はい。まさか2人ともローカミだと。まあ終わったんだから、もう早い終わろう。にスキップしました。もう5番のボミンなんかあったから、編集でこれ一旦消してシート修正してからやるわ。村人の勝ちです。ガレダは解散になったみたいだね。でもよかったわ。あれだね。占い審議間違ってたけど。あ、違う。心境、今日が出てると困るけど、奇跡、ありがとう。ありがとう。8番の方が理由言ってたもんね。おー、やっぱ9だ、1だと思ったわ。結果往来だわ。占い審議で、進路で見てたところもあったけど、1の方ってあんまり2番を占った理由とかがなんかパッとしてねえような気がしたっていう。危ねえ。ありがとうございました。なんとか、なんとか、打開しましたね。